で皆様をお待ちしております。皆様も車内から元気に大きい手を振って挨拶してくださいね。いよいよ浜松工場04番線です。皆様の両側に浜松工場のスタッフが大きく手を振ってお出迎えしております。皆様も元気よく手を振ってくださいね。半分ほどまで入ってきました。そろそろ7号車から後ろのお客様にもたくさんのスタッフが手を振っているのが確認できるのではないでしょうか。皆様